100人マリオチャレンジ、今回は難しいです。53ですね、パートね。やっていきましょう。よろしくお願いします。パート50でやった死んではいけないマリオですね、0人マリオチャレンジと自分は呼んでましたが、パート100の時にもう一回やろうかなと思っています。あるいは75か。ジャンプジャンプジャンプ。今ミー超可愛かったね。おう？あ、違う。あれ被るんだな。被ってまた切れ字戦法か。多分そうだよね。だよね。とりあえずこいつを倒すんだよね。でも横向きだ。あ、そっか。左側のキラー砲台使えば多分、壁キックできる。3段でいけるかこれ。きついかな。1、2、3、ガリー。いやー、これ100人マリオチャレンジじゃなくて0人マリオチャレンジ、難しいでできるかな。ちょっとあれしないとダメかも。レール回避しないとダメかも。死んでもいいけど、いや、基本的に死んじゃダメなんだけど。お、ゴールあった。ほう。すいませんね、全く喋れなくて。最近フラグ多いんだよ。さあ行きましょう、第3コース。はい。はい。これは乗っていくだけの単純なステージなのかな。なんか違う気がしてならないな。おっと。これは、いや、じゃなくて、トゲ出される前にどんどん進まないと、爪やつ。おっ、おー、危ねえ。スリーアップありがとう。いや、根本的に不可能だよな、やっぱ。100人、0人マリオチャレンジャー、もう企画そのものが企画だ、俺。そもそも死なないっていうのが前提になってないステージの方が多いわけで。そもそも無理な話なんだよな。そう考えるとね、やっぱね、限界があるわけですよね。これ間に合わないかな。え、あるな。なんかいい企画ねえかな。ゴール。イエス。10人マリオチャレンジとかね、言ったら可能なのかもしれないけれどな。根本的にきついかもしんないっすね。おお、でかっ。ちっ、乗れなかったか。あー、どっか行っちまうのか。おいで。うわ、ふっ、よし、ありがとう。ん？これはコインに沿って行かなくて大丈夫だね。
欲しい。うん、くそ。なんか縛りでやるのだとすれば、まあそのいわゆるゼロ人マリオチャレンジみたいなやつをやるのだとすれば、ちょっと企画を詰めないと無理だね。うん、物理的に不可能。お、くれるんだったらもらっとくよ。ちょっと残念だけど無理だな。根本的にゼロ人マリオチャレンジっていうのはやっぱ無理だわ。